どういう黙々と焚き火してんな。あ、そういう回だからな。確かに。使うか。何使うの？マグマ。マグマ使ってる？いや、俺使ってない。使ってないの？うん。かけてっから？塩子？え？この時間が一番好きだわ。観察意識してる。
寒いよ。あの人三脚でなんかやってるよ。誰？何してんの？自画像撮ってる。よくわかんない。すげえなそのひよこ。試合みたいなひよこだな。暑いもんな。そうだろ。このひよこやばいよこれ。どこ？なんでこんなのったの？やっぱこのサイズあったかいな。もやつと。やばいね。やばい。全然寒くないよ今。暑いぐらい。俺のちびちび焚き火とは寒いよ。でマグマって振れば暖かくなるの？揉むの？貼っとけばだ。貼っとけば暖かくなる。